こんにちは、月島です。今回は Waves の SSL EV2 チャンネルのレビューを兼ねてコンソール卓のチャンネルストリップをモデリングしたプラグインの使い方を見ていきたいと思います。目次です。チャンネルストリッププラグインとは、モジュール別に見る、ルーティング、音の流れ、音源にかけてみる、最後にまとめと次回予告です。今回使用しながら見ていく Waves SSL EV2 チャンネルは有名なソリッドステートロジック社で1983年に開発されたコンソール卓の SSL4000E のトラックにビルトインされているエフェクトをモデリングしたプラグインです。もともと Waves では SSL E チャンネルというプラグインがリリースされており、私も一時期は多用していました。新しいモデルと旧モデルとの大きな違いは、マイクプリの追加と EQ タイプの選択、マスターセクションにステレオイメージを操作できるつまみとボタンが追加されたことです。一見すると狭いスペースにつまみがたくさん装備されていて難しそうに見えますが、これ一つでフィルター、イコライザー、コンプレッサー、エキスパンダー、ゲートなどのエフェクトをかけることが可能です。左上にあるのがマイクプリです。ラインつまみとマイクつまみでプラグインの入り口を通る音の大きさを調節します。アナログボタンを押すと高周波の歪みや温かみが付加されます。このボタンはアナログ感を出すために使用するのですが、私のプラグインのバージョンが古いせいもあるのかノイズが発生してくれません。入力のつまみをフルにしても発生しないようです。ちなみに旧モデルの SSL E チャンネルはアナログボタンをオンにするとノイズが発生します。もしノイズを入れたくない場合はアナログボタンをオフにします。そしてパッドスイッチマイナス 20dB や位相反転のスイッチも用意されています。左下にフィルターのセクションがあります。ハイパスフィルターとローパスフィルターです。フィルターをイコライザーのセクションと切り離して使いたい場合はスプリットのボタンを押します。真ん中の列がイコライザーのセクションです。上部にあるボタンでイコライザーのタイプを選択できます。ブラックノブとブラウンノブです。切り替えるとローフィルターのノブの色が変わります。ブラウンは EQ の幅が広く、ブラックは狭いのが特徴です。そして上からハイフィルター、ハイミッドフィルター、ローミッドフィルター、ローフィルターの4つのバンドが装備されています。ハイフィルターとローフィルターはシェルフかベルを選択できて、ハイミッドフィルター、ローミッドフィルターはベルタイプに固定で9幅の操作が可能です。レシオ、スレッショルド、リリース、アタックを操作して圧縮をかけることができます。レンジ、スレッショルド、リリース、アタックを操作します。ゲートというボタンでエキスパンダーかゲートを切り替えます。一番右の列はフェーダーを操作してアウトプットの音量をコントロールできます。そしてインとアウトのボタンを押すことでメーターの表示を切り替えられます。またその下にはステレオ感を操作できるつまみとボタンが追加されています。このプラグインはフィルター、イコライザー、ダイナミクスモジュールの順番を組み替えることができます。3パターンあります。パターン1、このプラグインのデフォルトの状態の流れになります。左の列から順番にダイナミクス、フィルター、イコライザーと音が流れます。いわゆるコンプレッサー、イコライザーという順番にエフェクトをかけたい場合は、この流れでパラメーターを設定します。パターンに EQ、コンプの順番にエフェクトをかける流れです。ダイナミクスセクションのチャンネルアウトボタンを押すとアウトプットセクションの前にダイナミクスが移動します。
プラグインの見た目的には変化はありません。パターン3、フィルターを最初にかけてからコンプ、EQ の流れにしたい場合はこのルーティーンにします。フィルターセクションのスプリットのボタンとダイナミクスセクションのチャンネルアウトを押すとこの流れになります。このプラグインはイコライザーとダイナミクスのセクションを使用してサイドチェインを設定することも可能です。イコライザーセクションのダイナミクスサイドチェインボタンを押すと使用できます。今回はサイドチェインの詳しい説明は割愛します。サイドチェインに興味のある方は以前の動画をご覧ください。まずはプラグインをかけない状態のドラムフレーズをアナライズしながら再生します。このアナライズ結果をもとに後からボーカルやギターなどが加わることを想定して EQ とコンプの設定を考えてみました。プラグインのルーティーンはパターン2のフィルター、イコライザー、ダイナミクスと流れるようにしています。フィルターは 17Hz より下をローカット。イコライザーはハイフィルターで 5kHz より上をシェルフモードで 1dB ブースト。ローミッドフィルターで 1kHz を 2dB カット。一番音が飛び出ている 190Hz 付近をローフィルターで 2dB カットしています。コンプレッサーは 6dB くらいリダクションする設定にしました。エキスパンダーもオンにして音がタイトになるようにしています。それではプラグインをかけた音を再生します。このような感じになりました。このプラグインを通したことでアナログの雰囲気を感じるようになりました。ただ、再生中にアナログのボタンによる高周波の歪みがプラスされているかどうかは今のところ定かではありません。その他のアナライズ結果を見てみると、それぞれの場所で設定した通りに機能していると思います。もう一度バイパスした音とプラグインをかけた音を再生して比べてみたいと思います。このような感じになります。先ほどのドラムフレーズのキックとスネアの単体のトラックを用意しました。ミックスのスタートのつもりでそれぞれのトラックにパラメーターを設定してみました。まずキックのバイパスの音とエフェクトをかけた音を再生します。次はスネアの音を比較します。フィルターやイコライザーはキックとスネアの音が被ったところをカットするような設定にしてみました。スネアを再生します。
このような感じになりました。次はキックとスネアの両方の音を再生します。このような感じになりました。リニューアルされたプラグインだけあって、イコライザーやダイナミクスの効き具合はとても良いと思います。EQ のタイプを変更できるのもお得感があります。このプラグインを DAW のすべてのトラックに挿入して疑似的に SSL のコンソール卓を再現するのも面白いと思います。また、もしもレコーディングスタジオなどで実際の卓を操作する機会ができた時に、このプラグインで操作方法を知っておけば、その時に知識が役に立つと思います。そしてこのプラグインで一つこうなると良かったなと思うのは、 EQ カーブやコンプレッサーのグラフなどが表示できるモニター機能がついてくれると、さらに操作しやすくなると思いました。ただ、アナログ系のプラグインで操作したつまみを見ながら EQ カーブを自分でイメージするのも一つの醍醐味だと思います。次回は今回レビューした SSL EV2 チャンネルと旧モデルの SSL E チャンネルを比較してみたいと思います。また次回の動画も見ていただけたら嬉しいです。それでは最後までご視聴ありがとうございました。